行くぞ。オラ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 。オラどうも、おはこんばんちは、エソラです。今回の内容の流れです。実は今、必殺技の練習をしていまして、某格闘ゲームの極限流奥義、リュウコ乱舞に憧れて、乱舞系の必殺技の開発中であります。一応、SR 乱舞と名付けて、今回は乱舞モーションを作っていきます。キーフレームを打って構え動作を作成し、それを基準として各攻撃モーションを作成。最後にそれを、ノンリニアアニメーションで組み合わせようと思います。それでは行きましょう。まずは基準となる構え動作を作っていきます。アニメーションタブに移動しましょう。ここからモードをドークシートからアクションエディターに変更します。ちなみにこのドークシートとアクションエディターは2つともキーフレームの編集を行うものになります。ドークシートは編集中以外の他のキーフレームを並べることができますので、複数のモーションを合わせて調整したい場合などに向いていると思います。アクションエディターは複数作成したアクションの切り替えが可能で、そのアクションだけに集中して編集したい時に向いていると思います。どちらのモードでもやれることに大差はないので、どっちのモードで編集してても問題ないことも多いです。ボーンを動かしたら、I キーや K キーでキーフレームを打つことができます。ただ、今回のようなアクションを作成する場合は、ボーンを動かす頻度が多いので大変です。そこでここのアイコンを有効化してみましょう。そうするとボーンを動かした瞬間にキーフレームが打たれます。再度動かせばその位置で上書きもしてくれます。注意点としては、仮で動かした動作もキーフレームが打たれてしまいますし、他の作業に移行した際にオフにし忘れると、全く関係のないキーフレームが打たれてしまいます。ただ、この機能をオフにしたまま作業して、キーフレームを打ち忘れることが一番面倒だと思うので、オンがおすすめですね。とりあえずこんな感じのポーズができました。ここから少し揺らしてループ動作になるようにします。一番上のキーフレームをクリックしてコピーします。バーを10フレーム目に移動して貼り付けます。20フレーム目にも同様に貼り付けましょう。10フレーム目のキーフレームを少し調整します。再生フレームを1から20にして再生すれば確認ができます。ちなみに私のように動作が重たい場合は、レンダープロ書きから簡略化にチェックを入れます。正常なフレームレートになるように最大分割数を下げましょう。まあ、私は0にしても 15fps くらいしか出ないんですけどね。とりあえず完成しました。キーフレームの数や間隔は確認を繰り返してお好みに仕上げましょう。構え動作が完成しましたので、このアクションに分かりやすい名前を付けましょう。今回は、ファイティングスタイルとしました。そしたら、ここのストリック化をクリックします。そうすると、今まで作成したキーフレームがなくなったように見えますが、再生をするとちゃんと動作すると思います。ここから、ノンリニアアニメーションを選択します。するとここに先ほどの、ファイティングスタイルアクションがあります。ここのチェックで動作のオンオフができるので、チェックを外してみましょう。すると再生しても動作はしなくなったと思います。ちなみにポーズが固定で残っていますが、ボーンは移動しているが、キーフレームは打たれていない状態になっています。ドークシートに戻って次のアクションを作っていきましょう。次はパンチ動作を作っていきます。ここの新規ボタンから新しいアクションを作成し、名前をストレートとします。今回はすべて、ファイティングスタイルを起点としたアクションを想定しているので、動作の最初と最後はすべて、ファイティングスタイルと同じキーフレームにします。ここからファイティングスタイルを選択します。そうすると先ほど作成していたキーフレームが出てきます。ちなみにここを編集すればいつでも動作の修正はできますし、ストリック化してノンリニアアニメーションの方に行った動作も一緒に修正されますので、気になったらいつでも調整しちゃいましょう。0フレーム目に合わせ、ストレートのアクションに戻ります。キーフレームが打たれているボーンを選択し、K キーでキーフレームを打ちます。ここからストレートの動作を作成していきます。形になってきたら最後のフレームにも0フレーム目のキーフレームを貼り付けます。動作が完成したらファイティングスタイルと同様にストリック化をしてノンリニアアニメーションで動作をオフにしておきましょう。次は既存の動作からキック動作を作っていきます。ミクサモの動作からオートリグプロというアドオンでリマッチしますのでご了承ください。ちなみにそのあたり解説した動画も以前に作成していますので、概要欄に URL を貼っておきますので、もしよろしければ、お好みの動作を見つけたらインポートし、AR ピヒタブからリマッチします。
リマッチすることができたら、インポートしたアーマチュアは不要なので削除します。アクションの中にも残っているので、リマッチとついていない方を削除します。ちなみに F マークがついていますが、これはフェイクユーザーといって勝手に消えないように保護される機能です。リマップした方の動作はローキックに変更します。今回取り入れた動作は FK 制御になっているので IK 制御に変更します。もともと FK 制御で動作を作っている場合はこの変更は不要です。ポーズモードの状態でツールタブを開きます。IK 制御に戻したいボーンを選択します。ちなみに大取り袋で作成したイルの場合は両手両足の4箇所あります。選択すると項目が出現するので、ベイク FK から IK をクリック。キーフレームの打たれている範囲を設定し、OK をクリック。ちなみにここの再生フレームを参照して聞いてくるので、先にここを調整しておいた方が楽です。少し待つとベイクが完了します。同様に両手両足4箇所すべてベイクします。この1箇所ずつベイクするのが地味に面倒なんですが、一気にベイクする方法ってあるんですかね。IK へのベイクが終わったら、アクションをファイティングスタイルに変更します。0フレーム目のキーフレームをコピーします。アクションをローキックに戻して、0フレーム目と最後のフレームに貼り付けます。フレームごとにキーフレームが入っている状態なので、適度に間引いていきます。お好みで動作を調整しても良いでしょう。動作が完成したらこれまでと同様に、ストリック化をして、ノンリニアアニメーションで動作をオフにしておきましょう。こんな感じにオリジナルで作成するもよし、既存の動作から作るもよしで、どんどんアクションを作成していきましょう。アクションパターンが一通りできたら、ノンリニアアニメーションで一連の動作を組み立てます。最初に大筋の操作方法を説明します。先に少し触れましたが、まずここで動作のオンオフができます。トラックの順番を変えることができます。右クリックからトラックの順序で変えることもできますが、ページアップ、ページダウンキーで変えることもできます。ちなみに方向キーとは違うのでご注意を。順番を変える理由としては、単純に見た目の整理もありますが、組み方によっては、上のアクションが優先されて処理されるので、順番で処理結果が変わったりします。なので、その時に応じて適した順番にしましょう。次に、ここのストリップをドラッグで移動できます。ちなみにトラックにあるロックはオンになっていると動かせなくなります。右クリックからストリップを複製することもできます。複製でコピーすると、元のアクションからコピーされて内部的には別のアクションになりますが、リンプ複製でコピーすれば、参照してるアクションは共通のものとなり、元のアクション一つを編集すると、すべてのストリップに反映されますので、用途に応じて使い分けましょう。これはアクションをループさせる使い方ではなく、別のアクションを挟んで、再度同じアクションを入れたいときに使います。最後にサイドメニューで各ストリップを調整します。サイドメニューはどれかストリップを選択すると出てきます。開始フレームでストリップの位置を移動できます。先日したドラッグで移動するのと同じですが、こちらは数値入力で動かすことができます。外装ではストリップ範囲外にフレームを残すかを選択します。ブレンド方法では、複数のストリップを重ねている場合の処理方法を選択します。今回の場合は、すべてのアクションが動作として完結した作りになっているので、基本的に外装はなし、ブレンド方法は置き換えで問題ありません。アクションを部位ごとに作成している場合、例えば下半身に歩きや走りといったアクション、上半身に腕振り、銃構え、銃リロードといったアクション、これらを組み合わせて動作を作成する場合は、ブレンド方法を統合などに適時変更しましょう。ブレンドイン、アウトで前後のストリップのつなぎを滑らかにしてくれます。自動ブレンドにチェックを入れておけば、上下のストリップに自動で合わせてくれます。アクションクリップの中にある再生スケールでアクション速度を調整することができます。リピートでアクションをループさせることができます。ざっと説明しましたが、おおむねこのあたりの機能で動作を組み立てることができると思います。他にも色々機能はありますが、一旦はこれで動作を組んでみましょう。大丈夫、私も把握できてないもの多いです。ということで、こんな感じに動作を組み立てることができました。ちなみにさらに細かく編集したい場合は、ここのストリップからアクションのベイクをします。すると組み立てた動作がキーフレームとしてベイクされるので、それを一つのアクションとして再編集することもできます。お疲れ様でした。一応、SR ランプとしてなんとなく形にはなっていると思います。より良くするためにはブレンダー操作とは別に人体構造の理解や
映像としての見せ方の知識も必要そうですね。そのあたりも踏まえて魅力的にできるよう頑張ろうと思います。今回の動画はいかがだったでしょうか。少しでもお役に立つことができていれば光栄です。コメントや高評価していただけると今後の励みになってとても嬉しいです。チャンネル登録なんてしてもらえたらさらに喜びます。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。では次回の動画でまた会いましょう。